いつも朝食べているこの安丸だしを使った、今日はね海鮮、極上海鮮だしの方を使うんですけど、こちらを使ったとオートミールね、いつもオートミールをおかゆにして食べるんですけど、朝オートミールにこれを使ってやっていきます。シンプルにもこの2つだけです。オートミールはね最近ここの会社の使ってます。では作っていきます。はい、今これねティースプーンがついてるんだけど、30cc って書いてるから、これに6杯オートミール入れました。で、お水の方はね 800cc 入れてます。で、その中にこの海鮮の方の安丸だし、これをいつものごとくティーパックじゃないまんま破ってこのまま入れます。全部入れちゃいます。で、このままお粥状態になるまでちょっと煮ていきます。これぐらいになってきたら大さじ1杯分ぐらいのネギを入れます。生のネギでいいんですけど、ちょっともう冷凍してあるのでちょっと火がついているうちに入れます。これぐらいですね。これぐらい入れて、結構ね中火でやってると吹きこぼれそうになるので、最後はねちょっと火を緩めたりとかするんですけど、まあ鍋の大きさにもよって気をつけながらやってみてください。もうシンプルに安丸だしの今日はね海鮮の方を使いましたけど、もうそれだけですね、味付けは。オートミールでよく試すのが、いつも中華だしでやってるんですけど、中華だしと、いりこじゃない、じゃことか入れたりとかするんですけど、最近はこのネギ入りにハマってます。これ卵入れても美味しいかもしれないですね。こんな感じ で火を止めたらね結構とろっとなるので、これぐらいで火を止めます。はい、できました。とこっちがさっき言ってたオートミールとネギの安丸だしを使ったオートミールおかゆです。オートミールがゆです。いつもだいたいコーヒーとチーズとヨーグルトとあとバナナを食べます。多分味大丈夫だけど、もし足りなかったらこういう岩塩とか入れてみてください。はい、ではいただきます。